はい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 、毎度です。最近ライダージョーさんの動画を見まくってる影響でね、ジョーさんの動画のオープニングが僕にも伝染してしまいましてね、毎度ですということでね、今日もやっていきたいと思うんですけども、最近ね元ブログらしい元ブログ撮ってなかったんで、今日はねそういった元ブログらしい走行動画ねやっていきたいなと思ってます。でね、行き先まだ今のところ決まっておらず、とりあえずねバイク神社に行ってね、コーヒーでも飲みながらどこに行くか決めようかなというところでね、向かっております。天気はちょっとね微妙やけども、気温はね走ってたらちょうどいいというか、涼しくてね最高です。このままね雨降らずに耐えてくれたらいいなというふうに思ってます。ということで、気持ちよくワインディングを走って、まずはバイク神社行きたいと思います。でね、さっきバイクチームのね LINE グループに一人でどっか行こうかなっていう風につぶやいたらね、何人か反応をいただいてましてね、ひょっとしたらバイク友達たちとね合流するかもしれません。そんな感じで行き当たりばったりの休日ドカティパラダイスということでね、やっていきたいと思います。では行ってみましょう。いや、ライダージョーさんの動画ねめちゃくちゃおもろいですね。やっぱり前から見てるんですけどね、最近特にね目を凝らして見てるというかね、そんなとこなんですけども、おもろい、ジョーさんやばい、こってこてやけどね、めちゃくちゃおもろいし男前やしね、かっこいいです。ということでバイク神社に着きました。平日の朝9時、おそらく私貸し切りだと思います。 OK、 貸し切りでございます。バイク神社かぶりつき、ちょっとねここでメールを開いてね、誰か反応があるか見てみたいと思います。エース井上ちゃんが、雨が微妙やけどもとりあえず向かおうかなと、会えたらラッキーぐらいで笑みたいな、そういうメールが来ておりました。コーヒー飲みながらね、エース井上ちゃん黄色のね 748R、 ここに現れるのを待ちたいと思います。去年ねオープンして話題のバイク神社、ものすごくバイクがねたくさん集まる聖地化しております。ほらこのステッカーの量、あ、今日ステッカー忘れた。こういうとこにね一回貼ってみたいなと思ってるんですが、そういう時に限って忘れてくる。精肉店まで貼ってあったり、なんかすごい数やな。俺のちっちゃいステッカー貼っても全然目立たへんな。これはアポロジックさん、ここにも貼ってる。あ、ニーヤンさんや、知ってる人知ってる人、パッと目につきました。カブプロライダー変態って書いてます。まんまや、無所属とかね目立ちますね。中指もうすぐ立ってますね。これファックエコカーって書いてる。ファックエコカー、アンチビクスクみたいやね。これ渋い、ここの RZ ノリ、ラフィンノーズ、ラフィンノーズ懐かしい。これルパン三世のね足みたいですよね。藤子ちゃんが入ってるベッドに飛び込む時の、貼るとしたらめちゃくちゃでかいの貼らんと絶対に埋もれるわ。こんだけ目を凝らしてもね、いくつかしか目に飛び込んでこうへんもんな。やっぱニーヤンはなんかわかるわ、俺見慣れてるからかな。この動画を見ていただいてる皆さん、知ってる方のステッカーはありますかね。ちなみに僕の104っていうのは、僕トシという名前なんで104でトシっていう、なんか昭和のね発想でやらせてもらってるんですけども、ゼロの中に入ってるカエルは無事カエルという意味合いを込めてるんですけども、あともう一つニュアンスとしては、僕らの時代にめちゃくちゃ流行ったボーイですね、ボーイのロゴをあのカエルを見て連想していただけたらありがたいなという、僕ボーイ好きやったんでね、そういう意味を込めた104でございます。こんな話をしながらその104のステッカー忘れちゃった。来た来た来た、またっすか。また遠いんすよ晴れたね。晴れたっすね、結局ね。よかったよかった。おお、ちょっとタイヤ減ってきたな、そろそろ。さすがに、そうそうそう、もうそろそろ。これでどのぐらい走った距離。いや、相当走ってたけど、2年は走ってるから。クワトロ長持ちする。めっちゃ持つ。すごいな、いつもよりちょっと汚れてるな、珍しく。日曜日300キロぐらい走ってる、ツーリング走ってきた。そう、そんな前なんか俺のバイクみたいやで、これ1時間弱で、今から合流する人は九州の出身です。九州2人と奈良1人、約30キロ。
では748の井上ちゃんとラッキーガーデンというカレー屋さんを目指して走りたいと思います。井上ちゃん31歳若者です。じゃあ行きましょう。はい、市議スカイラインあたりの道に入りました。涼しくて気持ちいいです。今日はとしさん、バイクはお好きですよね。はい、好きです。ザ・ツーリングは好きですか？もちろん好きです。ツーリングもいろいろありますよね。ロングツーリング、グルメツーリング、キャンプツーリング、ソロツーリングなどなど。とちさんが好きなのはどんなツーリングですか？はい、僕が好きなのは即興ツーリングです。即興？そうです。一見、無計画に見えますがそうではなく、その日の気分、天気、メンバー、メンバー同士の相性、体調、距離など、様々な要素を瞬時に頭にインプットし、限られた時間を限界まで楽しむツーリングです。瞬時に判断ってそんなことができるのですか？一朝一夕ではできません。長年培った経験値が必要です。僕の場合、周りのバイク友達にも恵まれています。同じように社会経験を積んだイタリアンバイク好き、共通点が多く話が合うんです。そうなんですね。素晴らしいと思います。そんなとしさんにとってのツーリングって何ですか？僕にとってのツーリングは文字通り旅そのものです。車でいうドライブがバイクではツーリング。ツーリングという言葉は旅を意味するツアーという単語の現在進行形なんです。つまりバイクはまたなった時から旅が始まるんです。僕はバイクの運転が好きでよく乗ります。そしてバイクに乗るのが旅そのものなんです。最後の坂を上がっております。暗がり峠に向かう道でございます。これはい、もう間もなくラッキーガーデンさんでございます。よし、ところでお店は開いてんのかな。今日確認してこんかった。あ、開いてそう、開いてそう。車止まってる。開いてるな、こりゃ。到着。あ、ちょうどや、ちょうど今日これで来たんや。見れてよかったなあ。この道上がってくるとことか最強やで。おっさん3人で来る場所ではないですよかったですね、僕がちょっと浄化してくれてありがとう外で食ってもいいかもしれん。山道を抜けたらスパイスの香りがするという。一応カレー部っていうコミュニティも持っておりまして54人。そこにあの九州出身の天才サッカー選手磯貝博光もそこには。おいおい、おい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 、気づいて、ヤギさん全然反応してくれへん。ちょっと怖いんですよ。あ、つながれてる。ヤギさん、ヤギさん、こっち向いて。かわいいな。やばい、めっちゃかわいい。ヤギさん、おーい、かわいい目してんな。2週間ほど前やったらここやばかったよな。すごかったですね。
最高ですね。ちょっと待って、今両足浮いてたね一瞬。え、もう一回やって。じゃあ下りましょうか。カレーでお腹いっぱいやな。あ、いい音、いい音。おーおーおー、めっちゃいい。 OK、 10分ぐらい下ります。下ったとこのコンビニ目指しますわ。はい、よし、じゃあ行きましょう。はい、748の井上ちゃんと今日新しくお披露目の SX125 アプリやね、に乗ってきた N ヘルさんの3人でカレーを食べてきました。正面に広がるのが奈良平野、諸平野みたいですね。はい、しょうもないこと言うてんと、ちょっと下りに集中していきたいと思います。結構細いんだな。かなりね、この道中が険しいというのがこのラッキーガーデンというカレー屋さんの特徴でございます。ただし登り切った瞬間スパイスの匂いで包み込まれるというぐらい美味しいね、スリランカカレーを食べてきました。よいしょ、下りでございます。結構楽しいですねこれが。やっぱり直線的に下ったら勾配きつかったな。さあ今日の動画これで一本になったかな。板車三昧、今日は748の若者、新しい、あ、これ、はい、はい、高架下の駐車場に停めてる理由は何でしたっけ。あ、この動画奥さん見ても演出ってことにしておいてください。奥さんに内緒で高架下の駐車場に停めてる証です。ちょっとこれについては後でじっくり見せてください。ありがとうございました。また行きましょう。また明日。